皆様こんにちは。元テレビディレクター、ドキュメンタリー動画作家の金沢月子です。今日お話しするのは、YouTube 戦略についてお話したいと思います。私は YouTube 戦略セミナーというのをやってるんですけれども、全く動画ができない方でも大丈夫です。こうやって、自撮りで撮る方法、そして編集の仕方、YouTube のアップの仕方まで教えます。で、特に大切なのは、YouTube 戦略において大切なのは SEO という、検索ワードになるんですね。それも、一緒に考えていきますので、動画ができないから参加できないというわけではなくて、スマホ1台で、YouTube までアップできますので、気軽に参加してみてください。お待ちしています。